ただいまストンプ。え、足こん中入れてくれる？はい。ああ臭いよ。臭い、こん中。うん。ああすごいわ、キョウちゃん。キョウちゃん、ん、足が臭いんです。いや、もうお風呂入りますよ、今。キョウちゃんの足はね、洗ってもね、臭いの、いつもいつも。しょうがないでしょ、だって雨の日、クロックスやっぱ臭くなるよ。うーってなるぐらいの足の臭さなんです。で、そのね、はい、調べたんです、はい、足にね、はい、重曹をつけて。大丈夫なのそれ、ね、リリー。大丈夫です。で、重曹足湯をやると、うん、臭くなくなるみたい、うんうん、というわけでですね、キョウちゃんには重曹の足湯を試して本当に足が臭くなくなるのかっていう実験をします。何、あ、臭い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 。どうしたの、どうしたの、ジャンレちゃん。ということで、はい、こちらの重曹をですね、うん、足湯にしてキョウちゃんちょっと使っててもらおうと思います。足こうやってやってればいいの？そう、この足の足湯にちょっと映さないで、チンチン映さないでくれる？うん、足に、うん、重曹を入れるね。うん、はい、これでちょっと使っててください。10分経ちました。あ、ちょっと今いいとこなんです。はい、キョウちゃん10分経ちました。一回じゃあ体洗うよ。うん、じゃあまた少々、じゃあまた後で。はい、はい、というわけでチャンリーちゃん、はい、上がりましたけど、はい、お風呂上がりのキョウちゃんです。はい、キョウちゃんのね、足の匂いチェックをします。じゃあチャンリーちゃんお願いします。参ります。あ、え、指の間までちょっとゴシゴシ洗ってよ。あ、臭い。結果、8割方は臭さが取れてるんですけど、キョちゃんの足には重曹はかないませんでした。左は？あ、こっち綺麗になってる。